どうもピアキングです。今日はこのコースやっていきます。ファニービーでレベル5ブルー、兄弟の面白い誕生日ということですかね。それじゃあやっていきます。クリア率は 1.09%。 あれ今日コース入るの早いんじゃねって思った方結構いるんじゃない？それが最近言われたんだよね、コースに入るまでの話が長いってだから今日ちょっと早めにしてみたんだけどどうかなと思って、じゃあこれはすぐ動画に入っていこうか。ちょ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 、開幕バグバベラー。ちゅうかさ、これ左怪しくない？トロールコースっていうのは大体左に隠しブロックがあるよな。まあこっちはね、罠に引っかかるような気しかしないけど特に何もないのか。じゃあここでジャンプ C の砲台をなくしてこのバネが出てきたよね。このバネをどうするんだ。あ、ここ開くんじゃない？開かない。いや、意味わかんねえ。この針、あ、隠しブロックがある。もしかしてここにも隠しブロックがあるね。そしてお題が出て、あ、このバネに乗って入れちゅうことか。もういらんて。今日すごいバグコースっぽいね。上等じゃねえか。バグコースなんでね、大歓迎ですよ。で、このバネに乗れないっていうことが分かった。なら左に行ってみようか。こっちに行くともう一個バネが出てくる。いや、乗れるかなこのバネ。たら、出して。よっほほほ。さあ、次に行こう。ロングパイプじゃねえんだよ。どこにパイプがあったんだよ。オンオフかけるさん。あ、さっきの左上に行くと土管があったってか。オン、オフ、オン。助けてー。3回オンオフってことはこれでまず1オン、そして2オンで左に行くと3オンみたいな感じかな。オッケー。バネ邪魔すんなって。乗れない横バネってどうやって作ってんだよ。さあ、これで上に行けるっていう感じなんじゃない。さっきはピースエッジが邪魔してたのか。さあ、この土管に入ったら江戸の四角の枠は何。バネー。どうすりゃいいんだ。もう一回引っかかる予感しかしないぞここ。何度もバネに引っかかると思うな。ここは右に折れば大丈夫だ。あ、最後の手段は左だ。ここでタイミングよくジャンプ。最後はすっかんだろ。で、この上はピースイッチがある。これさ、ピースイッチやっぱり踏まなきゃいけないよな。踏んだらバネ消えちゃったよ。でもツタが出てくる音が聞こえた。そんな坂だ。このコースね、神コース確定だわ。罠の引っ掛け方がめちゃめちゃ面白いね。さあ、魚落ちてきた。もう一回来るんじゃない？大丈夫かな？一石二鳥ないで。もう一回ぐらいで落ちてくること期待してたんですけど。じゃあこれはパウンを発動するしかないよな。そしてクマクラー。いや、まだ下が。ありよった。まず上の隠しブロックを叩いておこう。これでクマクラが上に行くっていうことは防げたはずだ。クマクラ一緒に行こうね。何があっても絶対に離れないんだからね。僕らはニコイチなんだから。こんな急に来るやつどうやってかわせって言うのよ。制作者、君はとんでもなくひどいコースを作ってるっていうの自覚はあるのかい。どうせないんでしょうね。自分が作ったものを他人が引っかかってゲラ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 と笑い飛ばして、そういう心のない制作者なんだろう。優しいじゃん、引きアップをくれるなんて。でもそんなんで僕を回収できると思うな。どちらかといえば僕は回収になる方なんだよ。ここ幼児チャンネル。そうだ、このチャンネルは3歳未満推奨なんだ。だからこの動画を見てる大人たちを恥ずかしいと思え。まあ具体的には16歳以上の方かな。16歳以上は大人じゃないじゃんって言いたくなるじゃん。でもね、16歳以上はどこの施設も大人料金なんだよ。そしてここはマリー専門の施設だ。僕おもろ。いや、施設によってはさ、学生証を持ってたら学割とか聞くところあるじゃん。でもさ、その学割とか持って歩かなくない？僕ね、一回も持って歩いたことないよ。いや、これ上がれるか。なんか下、下レールかなんかあったような気がしたんだけど、大丈夫ないわ。もうゆる。はい、僕今ここいます。わかりやすくするためにめちゃめちゃジャンプしてます。今までやったことでことすんだって。でね、このハテナブロック叩いたらなんか勝手にマリオがやっぱ移動するよな。で、これは上に行かないように下に行こっか。ちょっと何言ってるかわかんないけど、そろそろ中間ポイント。やったこんなに簡単に取らせてもらっていいですか。俺はかぶるしかない。で、どうすお前はどっかに行ったら。
いや、これ左上に行くのが正解。いや、届かんのかい。うわ、さっき右の土管入れるか試せばよかったな。多分ね、入れないような気がする。上にさ、ツタを隠してるってことはやっぱり入れねえじゃねえか。でもあんくらい行ってみせるよ。ここでタスジャンを決めれば左の陸地に届かず。ここだ。うますぎる。で、ジャンプしいろ、あのドアに入れさしてね、入れさしてね、何も来ないでな。ナイス。さあ次はパパパパ。ドアから出ると右右右右右。クッパ七人衆の中にいるのは、いけ、いらんってそういうしょぼれるわ。いけ。なんとかギーだけで実況していきます。多分僕ならやれるでしょう。で、ここはうけうけうけ、ゴギッゴギッ、あー、そっちじゃないにゅー、絶対ボギーやはぎゅー。もう黙れて。今度は赤い土管に入らないようにしますよと。ここで下に連れて行かれるけど何もしない。青い土管に入る。トロールコースなんてね、一回引っかかっちまえば答えが分かっちまう。誰でも攻略できる簡単なコースなんですよ。ここは下、どうしようか、チビになっていこうか。まあ、チビにならなくてもいけそうな気はしたんですけど。右にパウがある。パウはこの中から出るのかな。お前じゃねえんだって。これかな、これで叩く。よしよし。そしてここでオンオフをしいの。泣いちゃうよ。さっきも言いましたけど、トロールコースっていうのは一回引っかかっちまえばその謎が解けて先に進めるっていう感じのコースなんですよ。じゃあそれの何が面白いのかと。僕もわかりません。なんで面白いんだろうな、そんだけなのにさ。じゃあ、あの雲を抜いてピースイッチを踏んで、このドア、はいや。そんなわかるかって、またここか、さっきと違うところでやって。お願い神様、神はいないのか。ならばこのピースイッチを踏んでも何もしない。そして右のドアは入れはしないよな。じゃあこっちのドアに行くっていう感じか。オンオフをしいのをチビにならなきゃいけないよな。そうだよな。じゃあオンオフしてドアに入れてくれよ。もう鬱陶しいなこれ。で、そろそろ中間ポイントあってもいいよ。これ上から行く、下から行く。うわ、上から行けそう。下は隠しブロックがあって行けますねみたいな。もういいや、一旦下から行ってみるか。やっぱ隠しブロックあるよな。これ全部隠しブロックあるんだろ、分かってんだよ、頼む。まあいいや、次取ればいいだけの話さ。さあどうしよう、右出しか。いけねえし。もうそんなに翻弄させるな。さて中間ポイント2まで来ましたよっと。これでさっきのところだよな、問題が。スターを取る。で、この上に行ってはいいんだよな。なんかオンオフさっきと違うくないか。あれ、さっきここオンオフ赤状態だったっけ。違うよね、下空いてたような気するもん。もうそんな惑わすようなことすんなって。こんなコースだってね、こんなコースだって半端ねー。見ててください皆さん、ほらブロックに埋まってるんですよ。これで右に連れて行かれたということですね。いい加減にしてくださいよ。バグの大量設置なんてさ、任天堂さんに報告するからだ、絶対に報告するからだ。そしてコースも何かも消されてしまう。俺を消すな。僕の長年の勘からするとゴールの匂いがめちゃめちゃする。この矢印のところに置いておけば大丈夫。どこに行けばいい。あっ、よし、ここら辺ゴールないがな。右、右だろ。なんで消えたの、ドクロ様。もう僕もこの世から消して。ドクロがあのガリガリのところで消えるってことは、その辺でジャンプすれば上に届くかな。あ、なら早めにジャンプしてみようか。早めにジャンプ。あ、ここ足場あんのね。で、右が開いて、なに、来た。普通に丸々に乗る。そして右のゴールポールに触る。それで問題ないはずだ。いけるんだろ、右。いや違うんだって。いや、ワンチャンいけるかなと思ったんですけどね。じゃあ丸々に乗って左を失敗していい。今ので大丈夫。ゴール目の前あったけど。いや、これでいいんじゃない。なんか下書いてるね。ん、わからん。全然わからんけど、こっちの土管入れって感じだから入ってみようか。チェックポイント1。いや、チェックポイント1の音聞こえなかった。大丈夫、チェックポイント1しか。いやー、土管に入れたってことは丸々の上に乗れるということで、こっからどうする。なるほど、バレ、君は最後、魚。
慌てるな。これでゴールはもらったも同然だ。何もしないでいい、この場所で魚は買わせるよな。もう丸めやめろ。もうさ、バネに乗った瞬間すぐジャンプした方がいいんじゃない、こういう風に。よっしゃさ、いや、すげえ楽しいバックコースでしたね。この SP25 さんっていう方はマジで面白いドロールコースを作ってくれるんですよ。またぜひ新しいドロールコースやっていきたいですね。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ作るコースはこのコース。大砲が降り注ぐ足場のない1の1ハードモード、説明文に難しい打診。ちょっと何言ってるかわかんないんですけど多分難しいんだよって言いたかったんだろうね。で、サムネを見る感じコース名の通りだと思います。1の1だけど床がなくて、さらに上から大砲が降ってくるから、その砲台をかわして進めっていうコースだろうね。いや、これ絶対難しいと思うんだよな。それじゃあやっていこうか。クリア率は 0.3%。 いや、1の1もさ、もうだいぶネタ足し尽くされてると思うんだけど、よくまだあるよなって思わない？すごいよね、作る人って。さあ始まった。で、この砲台がどんだけ障害になってくるかだよな。赤い玉は乗れなさそうだから、黒い玉に乗っていけっていう感じなんじゃない？まあこんな感じだよねいや、むずいむずい、これむずいか。梅干し、もうこの玉がね、梅干しじゃなくてドラゴンボールの玉に見えてきましたよ、僕は。で、ドラゴンボールって言ったらさ、イーシンチューとかニーシンチューとかあるやん。絶対ニーシンチューじゃないと思うんだけど、あれ全部言える人絶対いないと思わない？イーシンチューなんとかする、スーシンチューみたいなさ。で、これ黒い玉だけに乗っていこう。これで全然簡単にクリアできると思いますよ。玉出すなよ。なかなか奪えてねえの。ここキノコ様。こういうコースはね、だいたいキノコとかないと思ってた。4つ目の土管は入れはしない。なんだお前。みんなこれ攻略法見つけたね。赤い玉の下に追っておいたらだいたいやられるじゃあいいんだよ。だから黒い砲台の下に追っておけば大丈夫なんじゃない？中学の数学と一緒で、お兄ちゃんが何キロの速度で家を出ました。で、弟が何キロの速度で何分後に家を出ました。さあ追いつくのはいつでしょう。その理論で行こうじゃないか。今でしょ。このキノコを取るところまではいい。だからこのキノコを取った後がとてつもなく難しい。で、しゃがんで、ここもしゃがんでいこうか。で、もう一回踏める。よっ、これもうゴールできたんじゃない？あとゴリ押しでいけるような気するんだよな。なる、この土管は、いや、この土管は無視。もう階段があるよな。階段はまだか。よしよし、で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 やーしゃやーいや、これマジでめっちゃ難しかったね。クリア率 0.3% の意味がわかります。でも本当に楽しいコースでした。どうもありがとうございます。そしてご視聴ありがとうございました。